巣穴ありがするね。まだ巣穴があるね。これやっぱもう多いね。いや、足がいくか。もうちょっと前に出るか。釣れたけど落ちよった。ああ、なんか追ってくるの遅いな。ゆっくり追ってくるよ、見てたら。止めた方がいいかもしれない。ゆっくり。あ、来た。間でいるな。四方八方に投げてから狙った方がいいはず。四方八方に投げてから見やすいところに。あ、来るけどな。ノリが甘いな。やっぱ遅い、ゆっくりやきかんと来ないよ。見えにくいし。うん。うん、石掴んでる。
捕まえた。まだいる？捕まえた。見えた。ちっちゃいな。いや